ハディース学の視点、ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの商業活動に関する誤った論拠の論破。今日、私はこれまで何度も後回しにしてきた、熟考してきた、あるテーマについて、皆さんにお話ししたいと思います。それは、女性たちが信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますように、預言者ムハンマド・サッラッターフ・アライヒはサッラムの妻は、かつて商人であり、実業家であり、ビジネスウーマンであったということを論拠、証拠に持ち出す問題についてです。彼女たちはそれをもって、それなのに、なぜあなた方は、女性の本分、原則は家庭に留まることであり、仕事は二の次、副次的なものであるというのですか、と主張します。まず前提として、この論拠の持ち出し方は完全に間違っています。なぜなら、預言者サッラッターフ・アライヒは、サッラムが啓示を授かる、伝道を開始する前の生涯について、伝記、シーラの書物に記されていることの多くは、伝承経路イスナードを書いたまま語られているからです。イスナード伝承の連鎖こそが、私たちにどのハディースが正しい、サヒーフか、弱い、ダイーフか、あるいは捏造、マウドゥされたものであるかを教えてくれる唯一の基準です。イスナードとは、例えば次のようなものです。ムハンマド・ブン・アルムサンナーが私たちに語り、ヤフヤーが私たちに語り、イスマイルが私たちに語った、というような、言説の責任の連鎖のことです。伝記、シーラの書物は歴史書と同じであり、そこに書かれていることのすべてが、学術的に正しいと断言することはできません。そのため、それらを根拠にしてイスラームの法的な規定、含むシャルイを構築することはできないのです。もちろん、そこには預言者サッラッターフ・アライヒはサッラムがハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにと結婚したというような正しい歴史的事実も含まれていますが、具体的な詳細、ディテールについては、その正確性を知る術がありません。例えば、ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにが預言者、サッラッターフ、アライヒはサッラムと結婚した時の彼女の年齢については諸説あり、本当の年齢は分かっていません。ある書物には25歳とあり、別の書物には30代、また別の書物には40歳と書かれています。現代において人々の間で40歳という説が有名になっているのは、そこに一種のロマンシズム、物語性が含まれているからに過ぎません。したがって、ある人物が信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの生涯を語る際に、彼女は暗い種族の有力な商人たちと席を並べ、共に意思決定を下していたなどと言ったとしても、そのような話は科学的、ハディース学的に証明されておらず、法的な規定、含む、の根拠にはなり得ないのです。この誤った論拠における第二の問題点は、これらの出来事がすべて、預言者サッラッターフ・アライヒはサッラムが啓示を授かる前、すなわち、ジャヒーリーや無名時代、イスラーム以前の時代の出来事であり、イスラームの律法が下される前のことだったという点です。つまり、愛する姉妹、女性たちよ、あなた方は、女性が家庭に留まることについて記された、明確で確定的な無ハカムな聖クルアンの奥、アーヤや正しいハディースを放置して、曖昧な、ムタシャービフな事柄、いや、前述の通りそれらの詳細は証明すらされていないため、曖昧な事柄以下のレベルのものにすがりついていることになります。間違いなく確定している事実、真実とは、思考なるアッターの次のお言葉です。また、あなた方の家に落ち着いていなさい。以前のジャヒーリーや、無名時代の時のように、飾りを誇示してはならない。アハザーブ章第33節。この語句は、表面的には預言者サッラッターフ、アライヒは、サッラムの妻たち、高貴な女性たちに向けられた言葉ですが、知識の民、ウラマー、学者たちは、これが、すべての信徒の女性たちを対象とした意思であると理解しています。なぜなら、預言者の妻たちは信徒の女性たちの、模範、手本であり、特別な例外を示す証拠、ダリールがない限り、彼女たちへの命令はすべての女性への命令に従属するからです。だからこそ、イブン・カシール、アッターが彼を慈しまれますようにはこの語句のタフシール、釈義において次のように述べています。これらは、至高なるアッターが預言者、サッラッターフ、アライヒは、サッラムの妻たちに命じられた高徳な作法、アーダーブであり、このウンマ、共同体の女性たちは、その命令において彼女たちに従属するものである。これはイブン・カシールだけの意見ではなく、学者たち、そしてサハーバ、聖友たち、アッターが彼ら一同を喜ばれますようにの、合意、イジュマーによる原則です。すなわち、女性の本文、原則は家庭に留まる。
落ち着くことであるという点です。また、預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムは次のように仰いました。誠に、女性はアウラ、隠すべき尊い存在である。彼女が、用もなく外に出ると、シャイターン、悪魔が彼女を誘惑の対象として見上げるようになる。そして、女性がその主、アッターのお前に最も近づくのは、彼女が自らの家の採用、プライベートな空間にいる時である。この他にも、女性の本分が家庭に落ち着くことであると証明する多くのハディースや、サハーバたちの言葉、アサールが存在します。それなのに、あなた方が明確で確定的な証拠、ダリール・ムハカムを捨てて、イスナード、伝承経路すらなく、学術的に証明もされていない伝承へと走るなどということが、どうして理にかなうと言えるでしょうか。ハディージャの商業の真相、現代フェミニズムとの決定的矛盾と思考の羞恥心。それでは、第二の論点へと移りましょう。それは、ハディージャ・アッターが彼女を喜ばれますようにの商業活動、ビジネスの物語は、現代のフェミニストたちが主張し、呼びかけているような内容とは全く無縁であり、むしろそれらの主張とは真逆の、相反する実態を示しているという点です。私たちは今、ヒジャーブ、女性の割れ目を隠すベールの多くが下される前、あるいは男女の不必要な混在、イクティラートを禁じる立法などが下される前の時代、すなわち、ジャヒーリーや無名時代について話しています。それにもかかわらず、彼女、アッターが彼女を喜ばれますようには、思考の羞恥心、ハヤーウと、極めて優れた気品、作法を備えておられました。彼女は市場で男性たちと混じり合うことはありませんでしたし、自ら交易の旅に出かけることもありませんでした。それどころか、自分が代理人、差配人として雇った男性と直接面会して取引することさえしなかったのです。彼女は自らの親族や、マサラ・奴隷使用人の若者を間に立て、彼らに男性たちとの交渉や交易の旅の運行をすべて任せていました。そして、自分は戻ってきた利益から自分の取り分を受け取り、彼らに正当な報酬、給与を支払っていただけなのです。さらに、信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようには、預言者ムハンマド、サッタッターフ、アライヒはサッタムと結婚する前、彼の姿を一度も見ることさえしていませんでした。これこそが、彼女の理性の聡明さと、類まれなる高潔な人格の証明です。彼女が預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムに結婚を申し出たのは、自ら出向いたからではなく、ナフィーサ・ビント・ウマイヤという仲介者、女性の伝言者を介してのことでした。その理由は、アラブ全土に轟いていた預言者サッタッターフ・アライヒは、サッタムの高潔な道徳心、誠実さ、そして信頼性、アマーナに深く感銘を受けたからに他なりません。現代の一部の若い女性たちのように、ソーシャルメディア、SNS 上で韓国の男性俳優や歌手の写真を保存して拡散し、羞恥心も礼儀、マナーもなく彼らへの愛着や色恋沙汰を公然と語るような姿とは、あまりにもかけ離れています。ハディージャ・アッターが彼女を喜ばれますようにが体現していた思考の羞恥心と品格を、一体どうして現代のビジネスウーマンの姿と同列に並べることが民間伝承的に許されるでしょうか。現代の彼女たちは、男性たちと平気で混じり合い、飾りをこじ、タバッルジュした状態で会議の席を共にし、オフィスの中で二人きりの空間、春は密室状態を作り出しています。さらに、しつけも強要もなく男性の前で無作法に足を組み、一人で出張、ビジネス旅行に出かけ、職場の同僚の男性と一緒に朝食を食べたり茶をしばいたりしながら、大声で笑い合っているではありませんか。そもそも、ハディージャ・アッターが彼女を喜ばれますようにの人生の目的は、富、お金を集めることではありませんでした。だからこそ、彼女は金持ちの豪商との結婚を望んだのではなく、当時決して富裕層ではなかった預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムの圧倒的な道徳心、人格に満足し、彼との結婚を承諾したのです。スブハーナッター・アッターに栄光あれ、あなた方の論理、こじつけは、実にあべこべで奇妙極まりありません。第3の論点、現世魔と成功の神格化がもたらす信仰の腐敗と、結婚への正しいアプローチ。それでは、第3の論点に進みましょう。それは、現世魔とな成功を過度に称賛し、神格化することは、信仰、ディーンの腐敗へとつながるという事実です。イスラームは私たちに、現世、ドゥンヤーの誘惑に惑わされ、我を忘れてしまうこと、イフティターンを強く警告しています。
考なるアッターは、聖典クルアーンの中で次のように仰いました。知りなさい。現世の生活は、ただ遊びや戯れ、虚飾に過ぎず、またあなた方の間での見栄の張り合いや、富や子孫の多さを競い合うことに過ぎない。それはちょうど、アメンの恵みのようであり、それによって育った植物が工作者、不信仰者たちを喜ばせるが、やがて枯れて黄色く変色し、最後にはカサカサのもみ殻、塵になってしまうようなものである。しかし来世には、厳しい懲罰、あるいはアッターからの許しとお心、御心が待っている。現世の生活とは、欺瞞、幻影の慰みに過ぎないのだ。ハディード章第20節。しかし、一部の人々の言動を見ると、誰かが現世で、アッターの恩恵によって、成功を収めた際、まるで悪魔の囁き、ワスワスのような言葉で語りかけます。見てごらんなさい。このような成功こそが素晴らしいものなのです。それを達成して初めて、あなたは心安らかになり、幸福を見出すことができるのですよ、と。その一方で、裕福な人に対しては、貧困への恐怖を植え付けます。ほら、もしあなたがこうして必死に稼ぎ続けなければ、あの人のように貧乏になってしまいますよ、というように。思考なるアッターは、聖典クルアーンの中で次のように仰いました。また、我はあなた方の修練、試練として、互いを誘惑、試みの主とした。あなた方は耐え忍ぶ、サブルするか。フルカーン章第20節。つまり、貧しい人は富める人にとっての試練、自らの富への執着を試すものであり、富める人もまた貧しい人にとっての試練なのです。その結果はどうでしょうか。多くのムスリムが、現世の利益のために禁止事項、ハラームに手を染めています。ある者はタバコを販売し、ある者は銀行の利息、リバー、高利貸しで利益を得ています。またある女性は、本来は働く必要が全くないにもかかわらず、男女が不適切に混じる、イクティラーと職場に出稼ぎに行き、動きやすさを理由に、正しいヒジャーブを身につけず、美をこじ、タバッルジュして外出しているのです。そもそも、現世的な成功や富とは、全能なるアッターから与えられる、量、利息に他なりません。あなたがどれほど現世的な手段、アスバーブを尽くしたとしても、アッターがあなたを富裕にすることを定めておられなければ、決して豊かにはなれないのです。アッター、祝福あれ、思考なれは、ご自身が望むものに計り知れない方法で糧を与えられます。不信仰者、カーフィルにもムスリムにも、必死に努める者にも、そうでない者にも、主は糧を分け与えられるのです。あなたたちは私たちに、手段を尽くすな、努力するなと言いたいのですか。いいえ、断じて違います。ハラール、合法的な手段を尽くし、真摯に努力してください。しかし、現世のことばかりを過剰に考え込んだり、現世まとな成功を神格化したりしてはなりません。悪魔、シャイターンに騙され、仕事こそが輝かしいものであり、結婚は古臭く価値の低いものだと錯覚させられないようにしなさい。かつて一部の女性たちが悪魔の囁きによって、イベント、結婚活動などの席では、髪の毛を露出して自分をアピールしなければ結婚できませんよ。さもなければ一生独身です、と吹き込まれていたのと同じ構図です。また、現代のフェミニストたちは、ジャガイモの芽をくり抜くように、自分たちの都合の良い部分だけを宗教からつまみ食い、選別していますが、なぜ彼女たちは女性や父親たちに対して、一刻も早く、正しい手段を尽くして誠実な、徳高い夫を探しなさいとアドバイスしないのでしょうか。父親たちに対して、娘を一流の大学に入れるために手段を尽くさせ、就職先を探すためにあちこち奔走させる代わりに、なぜモスクや職場、あるいは親族の中から、信仰深い誠実な青年を探し、自ら娘を彼に提案、紹介し、マハル、結納金を軽減して彼を支え、結婚を容易にしてあげようとしないのでしょうか。これこそが、かつて高貴なサハーバ、聖友たち、アッターが彼ら一同を喜ばれますようにが実践していた正しい、手段の尽くし方、サーイです。それとも、手段を尽くして奔走することは、就職活動においてのみ許されることなのでしょうか。女性にとって、結婚は外で働くことよりもはるかに価値ある、善、幸福なのです。そして姉妹、女性たちよ、あなた方もまた、正しい手段を尽くしなさい。アッターに対して、誠実な夫を授けてくださいと熱心にドゥアー、祈願を捧げ、自らの信仰を学び、結婚生活における自らの権利と義務を理解し、料理を学び、自らの身体の健康、体重、清潔さ、そして美しさを維持しなさい。そうすれば、誠実な青年があなたにプロポーズし、
イスラームの法にのっとった見合い、ナズラ・シャルイヤであなたを見たとき、あなたを美しいと感じ、さらにあなたが料理に長けていると知れば、より一層あなたを妻として迎えたいと望むでしょう。これらすべてが、誠実な夫を得るための正しい、手段の尽くし方であり、努力、差愛なのです。確かに、結婚はアッラーから与えられる糧、リズクであり宿命、運命ですが、正しい手段を尽くすことは預言者たちの美しい寸な観光です。あなたの意図、ニーヤが純粋であれば、望む結果が得られるかどうかに関わらず、その努力自体に対してアッラーからの莫大な報酬、サワーブが与えられます。何よりも、これこそがシャリーやイスラーム法が推奨している道なのです。なぜなら、女性の本分、原則は家庭に留まることであり、外での労働はあくまで二次的なものだからです。しかし、フェミニストたちは何をしているでしょうか。彼女たちは若い女性たちに対し、働くため、あるいは海外へ行くために、必死に民間講座、コースを受けさせ、言語を学ばせます。しかし、結婚のために料理や家事を学ぶことに対しては、と言います。彼女たちは女性たちに対し、ビジネスの公的な環境に合わせて身だしなみを整え、特定の衣服を着て化粧することを求めます。しかし、結婚、夫のために美しく装うことや、自らの身体、低層を維持することに対しては、と言います。彼女たちは女性たちに対し、仕事のために、プレッシャーの下で働く能力、体制を身につけ、上司に対して柔軟に対応し、理不尽な顧客に耐えることを求めます。しかし、アッラーが認められた範囲内、ムバーハンにおいて、夫に従順であること、ターを学ぶことに対しては、というのです。それが他ならぬ思考なるアッラーからの明確な命令であるにもかかわらずです。フェミニズム、女性至上主義的実利主義の思想は、あらゆる側面においてイスラームの教えと真っ向から対立しているのです。第4の論点、ハディージャの成功の真相、富と貧困の本質をめぐるクルアーンの真理。第4の論点として、信徒の母ハディージャ、アッラーが彼女を喜ばれますようにの商業の成功とは、人間の力によるものではなく、変にアッラーを一人のお差配、恩寵、そして与えられた糧、リズクによるものであったという事実を見ていきましょう。彼女の周囲に、どれほど大いなる種のお差配、配置と環境の準備が整えられていたか、その背景に注目してみてください。彼女、アッラーが彼女を喜ばれますようには、もともと極めて裕福な名家に生まれました。彼女の父親だけでなく、実の兄弟や親族一同が全員、商業、ビジネスを営む一族だったのです。父親はクライ種族の富豪であり、高潔な名士として知られた、フワイリド・ブン・アサドであり、商売において非常に広範囲なネットワーク、取引関係を持っていました。そのため、彼が亡くなった際、莫大な富だけでなく、その商業的な人脈や基盤がそのまま遺産、ミーラースとして家族へと受け継がれました。さらに、彼女が生まれ育った環境自体が、どこを見渡しても商人ばかりの社会であり、人々の会話のすべてが商業に関するものでした。当時のメッカでは、資金を持つ者は誰でもそれを元手に商売をするか、あるいは誰かが、あなたの代わりに商売をしてきますと申し出てくるのが当たり前の文化だったのです。そして、彼女が生まれた場所である、メッカこそは、当時のアラビア半島における、商業の首都、中心地でした。このように、アッラーが彼女のためにあらかじめ準備され、整えられた数々の好条件や数えきれないほどの恵み、に山を数え上げれば、キリがありません。これらは人間が思わず驚嘆するほどの壮大なお差配であり、私たちに最も有益な形で物事を動かしてくださる万物の主、アッラーにすべての賛美を捧げます。アルハムドゥ、リッラーヒ、ラッピル、アーラミーン。このことに深く関連して、現世で何らかの成功を収めた人の人生を注意深く観察してみると、アッラーがその人のために、驚くべき方法で状況や環境をコントロールし、整えられていることがわかります。それはすべて、アッラーがあらかじめ定められた、かったらされた、分量の糧、リズクを、主が指定された時刻に、主が選ばれた場所において、その人に過不足なく行き渡らせるためのお差配なのです。ここで、聖クルアーンに記された極めて美しい語句に耳を傾けてみましょう。思考なるアッラーは、次のように仰いました。実に人間は、主から試練、試みを与えられ、彼を、現世の富で優遇し、恵みを授けられた時には、私の主は、私を尊ばれた、特別扱いされたという。しかし、主から試練を与えられ、その糧を制限、困窮された時には、
私の主は、私を恥ずかしめられた、見捨てられたという。断じてそうではない。いや、あなた方は孤児を尊ばない、親切にしないではないか。ファジュル章第15節第17節。クルアーンの釈義、タフシールから見る富と貧困の本質。この奥の解説を読んでみましょう。アッターは、人間のそのような、短絡的な思い込みを、断じてそうではない、カッターという言葉で完全に否定されました。つまり、私が現世で恵みを与えたものが、必ずしも私にとって特別な、愛されている、存在というわけではない。また、私が糧を制限し、貧しくしたものが、必ずしも私にとって見下げられた、嫌われている、存在というわけでもないという意味です。現世における富と貧困、豊かさと困窮とは、アッターが、しもべたちをテストするための試練、イブティラーウに過ぎません。主はこれによって、誰が豊かな時に、感謝、シュクルを捧げ、誰が苦しい時に、耐え忍ぶ、サブルーカをご覧になり、正しく善遇した者には莫大な報酬、サワーブを受けられます。その一方で、そうではなかった者、傲慢になり、あるいは不満を漏らした者には、厳しい懲罰を下されるのです。また、信徒でありながら自分の関心が、自らの欲望、現世の利益だけに止まってしまうのは、精神、信仰の志が弱まっている証拠です。だからこそアッターは、彼らが周囲の困窮している被造物、困っている人々に対して全く無関心であるその姿勢を非難され、断じてそうではない。いや、あなた方は孤児を尊ばないではないか、と煽ったのです。伝統的なタフシール書である、バガウイの釈義の中には、次のような大変美しい一節があります。アッターは、この語句を通じて、優遇、名誉と、恥ずかしめ、不名誉の基準は、決して富の多さや糧の広がりによって決まるのではないということを明かされた。富と貧困は、単に重のを定め、運命によるものである。主は、不信仰者、カーフィルに対してその富を広げられることがあるが、それは彼がアッターに愛されている、名誉があるからではない。同様に、信徒ムーミンに対してその糧を厳しく制限されることがあるが、それは彼がアッターに見下げられている、恥ずかしめられているからではない。人間が真に優遇される、主のお前で名誉を得るのは、唯一、主への従順、善行によってのみであり、人間が真に恥ずかしめられる、不名誉を被るのは、唯一、主への反逆、マースや、罪行によってのみなのである。つまり、全能にして至高なるアッターが人間を真に豊かに、名誉ある存在にされるのは、信仰、イーマーンと正しい行い、サーリハを増大させてくださる時であり、人間が真に貶められるのは、自らの罪、マースヤが罪中なっていく時なのです。私たちはアッターに対し、自らの過ちへのお許し、アフーと、健全な信仰の平穏、アーフィアを熱心に求めます。第5の論点、つまみ食い、選別の手法、都合の良い理想化と、見落とされる真の模範。私たちが迎える第5の論点は、まさに、野菜をつまみ食い、選別するような手法についてです。フェミニストたちはあなたに対し、ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにのように働き、彼女のようなビジネスウーマンになることを望みます。しかし、彼女たちが多くの子供を出産し、育てるという点において、ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの模範に従わせようとすることは決してありません。実に彼女は、預言者ムハンマド、サッタッターフ、アライヒは、サッタムとの間に、男児と女児を合わせて6人の子供を授かりました。すなわち、アルカーシム、アブドゥッター、ザイナブ、ルカイヤ、クルスーム、そしてファーティマです。預言者サッタッターフ・アライヒは、サッタムは、愛情深く、子宝に恵まれる、多く出産する女性と結婚しなさいと勧められました。そしてスブハーナッター・アッターに栄光あれ、信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようには、まさにそのような女性だったのです。それなのに、現代の活動家たちはあなたに、多くの子を産みなさいと彼女に習うよう勧めるでしょうか。いいえ、彼女たちはただ、ビジネスウーマンになりなさい、旅をしなさいとだけ言うのです。なぜあなた方は、彼女の持つ、愛情深い女性らしさや、夫に対する、最高峰の気品と従順、の姿に習おうとしないのでしょうか。だからこそ、預言者サッタッターフ・アライヒは、サッタムは彼女を深く愛されたのです。彼女は生涯の中で一度として、自分が預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムよりもはるかに裕福であることを、言葉に出したり態度で見せたりしたことはありませんでした。
しかし現代の働く女性たちの一部はどうでしょうか。夫と少し議論や意見の対立が起きるや否や、私だってあなたと同じように家計を支えているのよ、と言い放つではありませんか。なぜあなた方は、アッターに対する彼女の素晴らしい良き思考、信頼に倣おうとしないのでしょうか。かつて預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムが初めての啓示に震えながら私は自分が恐ろしいと言ったとき、彼女はすかさず、決してそのようなことはありません。アッターにかけて誓いますが、アッターがあなたを恥ずかしめられるようなことは絶対にありませんと答えました。翻って現代の女性たちを見れば、私が働くのは自分を守るためよ。結婚してもし離婚されて、まともな権利、手当をもらえなかったとしても、自分で暮らしていけるようにね、などと言います。つまり彼女たちは、最初から、結婚生活の構築ではなく、家庭の崩壊を前提にして結婚に臨んでいるのです。なぜあなた方は、結婚の条件を、簡素にする、容易にする、という点において彼女に習おうとしないのでしょうか。彼女が預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムと結婚した当時、彼は富豪ではなく、結婚のための多くの資金を持ち合わせてはいませんでした。しかし現代はどうでしょうか。高額なマハル、結納金が要求され、女性側は男性に、家財道具の所有リスト、誓約書にサインをさせ、いざとなればそれを盾に夫を刑務所に送ることができるようにと画策しているのです。なぜあなた方は、アッターへの純粋な信仰、そして、現世の富や商業は彼女の最優先事項、関心事ではなかったという点において彼女に習おうとしないのでしょうか。だからこそ、預言者サッタッターフ・アライヒはサッタムがイスラームへの伝道、ダーワを開始し、周囲から迫害され、彼らの商業、ビジネスが損失を被り始めた時でさえ、彼女は、あなたのせいよ。あのまま普通に暮らしていれば、あちこちで商売ができて裕福だったのになどとは一言も言いませんでした。それどころか、商売の損失など全く気にも留めず、自らの富を喜んでアッターの道のために費やしたのです。なぜあなた方は、彼女の羞恥心、ハヤアウト、品格に習おうとしないのでしょうか。彼女は、イスラームの法規定が下される前から、自らの家に落ち着き、男性と混じることなく、一人で旅に出ることもありませんでした。それなのに、現代の女性やフェミニストたちがハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの物語から学んだことといえば、ただ、ビジネスウーマンになれ、旅をしろ、働け、結婚は後回しにしろということだけなのです。男性が預言者のようになれば、という言い訳の論破。第6の論点に移る前に、きっと一部の女性たちは私のもとに次のようなコメントを寄せることでしょう。男性たちが預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムのようになってくれたら、私たちも信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにのようにしますよ、と。これは、極めて無知、ジャーヒリアな返答であり、あなたを善行から遠ざけようとする悪魔、シャイターンの典型的な幻影、罠です。もしその理屈が通るなら、なぜあなた方は次のように言わないのですか。私の父親が預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムのようにならない限り、私は親孝行もしないし、父に従うこともしませんと。あるいは、なぜ次のように言わないのですか。職場の男性たちが預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムのようにならない限り、私は仕事に行きませんと。あるいは、私の職場の上司が預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムのようにならない限り、私は上司の指示に従いませんと。問題の本質は、あなたが現世、ドゥンヤーの魅力に惑わされており、悪魔が仕掛ける、仕事への甘い誘惑と、結婚への不必要な恐怖に振り回されていることにあるのです。第6の論点、信徒の母ハディージャの真の美徳、彼女が至高の栄誉を得た真の理由。第6の論点として、信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの数々の類まれなる美徳、ファダーイルについて学びましょう。彼女の本名は、ハディージャ・ビント・フワイリド・ブン・アサド・ブン・アブドゥル・ウッザー・ブン・クサイ・アル・クラシーヤ・アル・アサディーヤであり、母親はファーティマ・ビント・ザ・アイダ、ケレイ種族のバヌー・アーミル・ブン・ルアイ出身です。彼女は預言者ムハンマド、サッタッターフ、アライヒは、サッタムの最初の妻であり、彼の子供たちの母であり、彼の妻たちの中で最も優れた女性であり、そして何よりも、彼の預言者としての使命を誰よりも先に信じ、受け入れた最初の人物です。預言者サッタッターフ・アライヒは、サッタムは彼女を深く愛され、彼女との間に、アルカーシム、アブドゥッラー、ザイナブ、ルカイヤ、
クルスーム、そしてファーティマ、アッターが彼ら一同を喜ばれますようにを授かりました。ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますように、もまた、預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムを深く愛し、常に主の御心に沿い、彼に近づくよう努めておられました。預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムが若き、ザイド・ブン・ハーリサに深い愛着を寄せているのを見たとき、彼女は自らの奴隷、使用人であったその少年を躊躇なく彼に贈り物として捧げたほどです。さらに、啓示が始まった際、彼女は預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムの心を支え、傍らに立ち続けるという極めて重要な役割を果たしました。最初に大天使ジブリール、ガブリエルを目撃した際、預言者、アライヒ、サラーツは、サッタム、彼に平安と祝福あれは激しい恐怖に襲われました。ハディージャのもとに駆け込んだ彼は、私に衣をかけてくれ、衣をかけてくれ、ザンミルーニーと言い、恐怖が去った後、私は自分が恐ろしいと告白したのです。その時、彼女は次のような言葉で彼を包み込み、安心させました。決してそのようなことはありません。アッターにかけて誓いますが、アッターがあなたを恥ずかしめられるようなことは絶対にありません。あなたという方は、親族の絆を大切にし、常に真実を語り、困窮した者の重荷を背負い、財のない者に施しを与え、客人を手厚くもてなし、正義のために災難にあった人々を助けておられるのですから。そして、預言者サッタッターフ、アライヒは、サッタムが彼女をイスラームへと誘ったとき、彼女は一瞬たりとも躊躇することなくその呼びかけを受け入れ、アッターの使者を信じた最初の信徒となりました。その後も彼女は常に彼の傍らに立ち、伝道活動を支え、孤独な戦いの中で彼の心を慰め続けたのです。これに対し、大天使ジブリールは預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムの元にやってきて次のように告げました。ハディージャに、楽園、ジャンナーにある、真珠、あるいは中空の宝石でできた邸宅の吉報、ブシュラーを伝えなさい。そこには喧騒、騒がしさも、疲労、苦難も一切ないのですから。彼女が崩御された、亡くなられた際、預言者、サッタッターフ、アライヒは、サッタムの悲しみは深く、その後もことあるごとに彼女の思い出を語り、最大限の敬意と称賛を送り続けました。他のすべての信徒の母、妻たちの前でも、彼女への愛と美徳をはっきりと認め、次のように仰いました。誠に私は、彼女への愛を、アッターからの領、リズクとして授かったのだ。また、次のようにも煽っています。人々が私を拒絶した時に彼女は私を信じ、人々が私を嘘つき呼ばわりした時に彼女は私を真実であると認め、人々が私に何も与えなかった時に彼女は自らの富を持って私を支えてくれた。そしてアッター、崇められよ。桁書き方は、他の妻たちとの間の子供を制限された一方で、彼女を通じて私に子供たちを授けてくださったのだ。預言者サッタッターフ、アライヒは、サッタムの彼女への愛の深さは、彼女の死後も、彼女の友人たちとの交流を大切にし、親切を尽くされていたことからもわかります。羊を屠殺した際には、いつも、これをハディージャの友人たちのところに届けてあげなさいと命じられていました。また、預言者サッタッターフ、アライヒは、サッタムは、ハディージャの妹であるハーラの声を耳にするたびに、愛する妻の声を思い出して心を和ませ、アッターよ、ハーラ・ビント・フワイリドですねと呟かれました。これに対し、信徒の母アイシャ、アッターが彼女を喜ばれますようには、激しい嫉妬心を覚え、後にこう語っています。私は、預言者サッタッターフ、アライヒは、サッタムのどの妻に対しても、ハディージャに対するほどの激しい嫉妬を覚えたことはありません。彼女は私が結婚する前に亡くなっていたにもかかわらずです。それは、彼が毎日のように彼女のことを語るのを耳にしていたからです。アッターは彼に対し、彼女に楽園の真珠の邸宅の吉報を伝えるよう命じられました。彼が羊を屠殺するたびに、彼女の友人たちに必要なだけの肉を贈り物として届けていたほどでした。このハディースから得られる重要な教訓、結論心の美徳の基準とは、ここから一つの重要な夫婦の作法、マナーを学ぶことができます。それは、複数の妻を持つ男性は、誰か一人の妻への愛をわざわざ隠して、私はあなたたち全員を全く同じように愛しているよ、と不自然に言う必要はない、ということです。なぜなら、預言者サッタッターフ、アライヒは、サッタムご自身が、自らの心の中にある、最も深く愛する妻への思いを公に語っておられたからです。また、アリー・ブン・アビ・ターリブ、
アッターが彼を喜ばれますようにの伝承によれば、アッターの使者サッタッターフ・アライヒはサッタムは次のように仰いました。彼女の時代における最高の女性はイムラーンの娘マルヤム、マリアであり、そして、この共同体における最高の女性はフワイリドの娘ハディージャである。伝承者の一人であるワキユは、この偉大さを表現するために天と地を指し示しました。このように、信徒の母ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようには、すべてのムスリム女性の中で最も優れた最高峰の存在なのです。さらに、アブドゥッラー・ブン・アッバース、アッターが彼ら両名を喜ばれますようにの伝承によれば、アッターの使者サッタッターフ・アライヒはサッタムは次のように仰いました。楽園の女性たちの中で最も優れたものは、フワイリドの娘ハディージャ、ムハンマドの娘ファーティマ、イムラーンの娘マルヤム、そしてフィルアウン、ファラオの妻であったムザーヒムの娘アーシアである。結論真の美徳の基準とは、これまで私が皆さんに紹介してきた、ハディージャ、アッターが彼女を喜ばれますようにの美徳に関するハディースは、すべて、正しい、サヒーフと証明された神聖なハディースです。信徒の母がアッター、祝福あれ、至高なれからこれほどまでに偉大な栄誉と美徳を授かったのは、彼女が裕福な商人だったからでは断じてありません。彼女がその栄誉を得たのは、変に、アッターを純粋に信じる、誠実で信仰深い女性、サーリハであり、夫に対して深い愛情と善を尽くした最高の妻であったからです。もし仮に、富やビジネス、そのものが偉大さの基準であるならば、裕福な女性やビジネスウーマンなど、いつの時代、どの社会にもごまんと溢れているではありませんか。アッターこそが、私たちの唯一の拠り所、助けを求められる方です。あなた方にアッターの平安と慈悲、そして祝福がありますように。アッサラーム・アライクムはラフマ・トゥッラーヒはバラカートゥフ。